この曲はですね、2009年にできたばっかりの曲なんですけども、はい、ありがとうございますね、はい私たちの踊っているよさこいソーランはですね、21年前に、高知の、よさこい祭りをですね、モチーフとして生まれたものです。で、私たちですね、今年、スタビアですね、第59回、もうあと1年で60年に達するんですけども、高知の本場、高知のよさこい祭りの方にですね、全国大会の方に出場してまいりまして、その際ですね、踊った総踊りをですね、こちらの北海道でもぜひ踊りたいということで持ってまいりました。やはりですね、本場の高知の踊りということでですね、よさこいソーランの激しい踊りとはまた別のですね、鳴子の魅力がですね、詰まった踊りとなっておりますので、楽しんでいただければ嬉しく思います。それでは、精一杯踊らせていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。一度退場させていただきます。